はいどうも、今日はねイタリアのローマのすごい観光地からは少し離れた場所に来てます。めちゃくちゃ静かなね田舎町です。ここはでもうタイトルバレしてると思うんですけど、ちょっと行きたい場所があって、ローマから電車で1時間半ぐらいかな、2時間弱ぐらいかけてきて、そっからさらにバスでね、ここに来るまでめちゃくちゃ大変だったんですよ。でもうここからあと30分ぐらいその場所まで行けるんで行ってこようと思います。見えるかな、この町、これ町なんですよ、この山みたいな、これそう、ここがチビタデバニョレージョって言って、まあ、町なんだけど、消えゆく町とか滅びゆく町とか、あとは天空の町とも言われてます。で、ちなみに村自体は入るのにお金がかかって、6ユーロ買って村に入場することができます。違う、5ユーロなんで日本円で600円、まあ600円ぐらいで入れるって感じですね。でその村に行くには唯一の手段がこのね橋です。今橋を渡ってるんですけど、見て、なんでこの村に行くためには歩いていくか、まあ、バイクだね、バイクで行くっていう手段しかありません。この橋は車が渡れないん で結構高低差がめちゃくちゃあって、途中で戻る人とかもねいて、もったいないなって思うけど、まあそんぐらい歩きづらいっていうか、アップダウンがある場所です。そんでなんでこの村が、この町が滅びゆく町とか、消えゆく町って言われてるかっていうと、もうねこれ見てください、もうこれね現在も減少し続けてます、町の面積がどんどん。そっから滅びゆく町とか消えゆく町って言われてます。はい、今町に到着しました。こんな感じの坂道でめっちゃね大変です。はい、でこの町の下にあるね地盤自体が、火山灰が固まってできた凝灰岩、まあ、そんな感じのやつで、まあ、とりあえず火山灰が固まってできたのを地盤としてるから、地震とかあと雨風によってどんどん削られてるんだって。でこの町自体はもともとはすごい栄えた町だったらしくて、2500年前、紀元前に作られた町です。で今もこうして建物は形を残してるけど、地盤がどんどん削り取られてってるから、人口もね、この村に住む人の数もどんどん減ってって、今はね十数人って言ってた、ちゃんとここに住人として住んでるのは。観光客の人は結構来るんだけど、もうね十数人しかこの村に住めなくなってるっていう。で今もこうやって地盤は削り取られ続けるから、いつかは消えてなくなって人が住めない町になるっていう。こうして観光してる今も減り続けてるんだって思うと、めちゃくちゃなんか思う部分があります。疲れた。ここをね渡ってきました。建物自体も石でできてるからめちゃくちゃ古いんだけど、そうこのここに鐘みたいのがあるんだけど、鐘かな、教会みたいのがあって、町の唯一の広場で、町自体の中心地でもあるから、多分最後に何年後とか何十年後何百年後に最後に残る場所はここかなっていう。ちなみにめちゃくちゃ猫います。イタリアは動物の殺処分が禁止されてる国だから、猫はめちゃくちゃいます。見てめっちゃすごいわ、綺麗。なんかこうやって普通に平気で街を歩いてるんだけど、ちょっと街を端まで行くとこうやって崖みたいになってて、行ってみようか。ほらもう中心地から多分歩いて50メートルも歩いてないぐらいのところにこうやって崖になってます。お家の玄関とか裏口なのかな、もうほんと崖すれすれに家があるっていう感じ。
結構街の印象としてはすごいお花とかね、なんかおしゃれだよね。すごいこう岩肌にこういう風にお花とかがあって、なんか自然を基調としてるっていうか。もうこの下はね崖です。もうこの辺の一帯の山が全部多分その火山灰を地盤としてできてるから、向こうの山とかもあの風でこう土砂崩れじゃないけど、こうやって山肌が見えて削り取られてる感じがありますね。だからそのうちの一部がこの町だから、この町も当然少しずつあの小さくなっていってるっていう。なんでここに町作ったん？これは、まあ、動物にくっつけて町を耕してたって書いてありますね、イタリア語で。うわーすげえ。こんな感じです。すげえ。そう、天空の町って言われてるぐらいだから、なんか一説によると、あの天空の城、天空の城ラピュタ、天空の城ラピュタ、そうジブリのね、あれも、まあ、ここをモデルにしてるんじゃないかとか、そういう説もあるみたいです。でも本当にそんぐらいこう周りは山に囲まれて、この町だけギリギリ残ってるっていう。世界にはこんな場所が存在するんだなって思います。まあ確かに坂はやべえよ。これはおじいちゃんおばあちゃんとか根を上げる理由がわかるぐらい坂だらけ。ちなみにこの町にはレストランとか、もちろん泊まれる場所もあって数少ないけど、いずれなくなるかもしれない町にステイすることができるっていう、なんか特別感ありませんか？まあ本当町自体はもうめちゃくちゃ小さいから、もうギュッと密集してる感じで30分もいらないね、20分あればもう全部見て回れる、もう隅から隅まで見て回れるぐらい小さい町です。はい、というわけでもうすごいよね。なんかいずれ滅びゆくっていうことだから、もう何年後にはなくなってるかもしれないし、まあ確かなことは言えないけど、でもいずれなくなっちゃうっていう、なんかすごいこう冒険心をね、旅心をくすぐる町に来れました。はい、まあ、今までヨーロッパを回ってみて、こう人類史によってね、人によって街が滅びるとか人が滅んでいくのは結構たくさん見てきたんだけど、こうやって自然災害によって街が滅んでいくっていうのは、またこれ新たな、なんて言うんだろう、学習じゃないけど新たな視点で世界を回れたかなっていう。まあ本当日本だって地震大国って言われるぐらい地震は多いし、今までの歴史でいろいろな自然災害があったわけだから、別に日本が危険とかそういうわけじゃないけど、自分の住んでる場所もずっと安全かって言われたら分かんないなってすごい感じさせられました、この街に来ることによって。だからこの小さい街からそういう大きなことを学べました。いずれにせよ、まあ自然と共存するっていうのはこういうことなのかなって、この街に来ると、ね、余計思います。来てよかったです、はい、で今日も見てくれてありがとうございます。動画をまたこれからもこういう観光名所だけじゃなくて、こういう街も来れたらなっていろいろ感じれることがあると思うんで、ということでまた次回の動画を見てください。